目指すはこれまでの「ドリフェス」俺は高校2年の天宮かなでいずれ開かれる事務所のライブ「ドリフェス」でトップになり正式な CD デビューを勝ち取るのを目標にルーキークラスのアイドルとして活動中ですしんくんュ也くんと組んだユニット「トラフィックシグナル」は超熱いしんくんにはかつてスキャンダルが持ち上がったそれは しんくんが作詞した歌「2032」は本当にあったしんくんの失恋を書いたものだっていう噂でも実は子役時代に別れた大事な仲間のことを書いた歌だったんだし 君さっき出るわまた一緒にやろうぜとく君最高ロックだもんな今日も箱超揺れてたしとく君呼んでくれたらいつでも食っからああじゃあなお先そりゃ揺れるだろこんな攻めとこアイドルユニットトラフィックシグナルが昨日都内でラジオの公開生放送に出演しましたん CD デビューをかけて望むイベント、ドリフェスではすでに優勝を本命視されている人気ぶりで、彼らが日本中を熱くする日もそう遠くないのかもしれません。へー <Hey. S 3>。変わりたい、触れない。 輝きはどうして「こんなにも心つかむ」「止まらない想いが夢の熱さになる」「行き先はもう決まってるだろう」「<music> 一人ぼっちじゃ語り合えないよ」「負けず嫌い 宇宙の世界を一つにして もドリフェスの前哨戦ともいえるイベントバトルライブの時期がやってきましたルーキークラスのユニットが勢ぞろいしその実力を競います優勝すするるのののははどのユニットか決めるのはあなたですだそうですじわじわじわーって注目集まっちゃうよかなちゃん頑張ってうん2人は出ないの僕はいいの俺も今回はだってまだユニット組んでないし 出ななけければ負けることもないし、えー、そういう感じまあながち間違いでもねよえよう？バトルライブでダメだったユニットはドリフェスでもトップにはなれねえそうなの過去ドリフェスでトップになって CD デビューを勝ち取ったユニットの多くがその前のバトルライブでも優勝しているんだマジかだから俺たちは必ず優勝する出るからにはなそううまくいくといいんだけど くんいらないゆずどうしたの奏くんに耳寄りな情報を持ってきたんだ今社長室に相当やばいのが来てるらしいよバトルライブに向けて準備中なんだってやばいのうん入りたての新人だって誰だそいつ名前は確か黒石優人 珍しいよ社長がいきなり事務所に新人を入れるなんてまあ珍しいといえば事務所に入れてくれっていきなり直接来るのも相当珍しいけどそんなにうちが良かったドリフェスでトップになるって言い切ったんだってね君一人の力でドリフェスには単独では出られない 必ずユニットを組んで出ててもらうことになってるネットに上がってる君のライブ動画確かに良かったよ社長が歌を聴いた後即決で君を入れたのにも納得だけどねドリフェスを目指すからには君がなるのはソロのミュージシャンじゃないアイドルだ まさか、自分ですぐに相手を見つけてくるだなんてすでに誰かいるのかもしれませんね目当ての相手がええたよ何か言えようぜんだよその綺麗な顔がん,黙ってんじゃねええ <laughs> おい、ここらなんか言えよこの うん。うッ、ん、アッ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 えッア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 ッえッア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 ッ お前黙って俺のそば立ってりゃいいからその顔でそれどこの事務所 ?D4 プロ悪い興味ないあお前さそういや誰だっけ 及川君君だ<え>監督が主役は君以外考えられないと言ってるんだよあの警護は彼はちょっと色もついてるし特に監督が風間君より絶対及川君の方が伸びるってっ俺やめるわ忘れろ 忘れりゃい,いもう思い出させんなお前さそういや誰だっけ知らねえ今日も頼むわ 《あんだよお前かなんだ?》いや別に俺が歌うお前は立ってるだけだやりゃいいだろ別に。 やれよ芸能界なんて傷つくだけだよああ俺昔子役やっててさ知らねえよその時に分かったんだ芸能界じゃ親友とだってライバルで限られたライトの下に立つために奪い合って傷つけ合うんだって願いが叶うことなんて思った未来を叶えられる可能性なんて結局はゼロに等しいんだよ <laughs> ったセリフ聞かせんじゃねえよそんなん叶うまでやんなかったやつの言うことだビビっただけじゃねえか俺は歌いてえから歌うお前はどうなんだもういいこれから事務所に行って一人でもドリフェス出られるよう認めさせてやるお前は一生止まってろ おかえりおっとどこ行く気 <laughs> この前はありがとな <laughs> <っ><笑><笑>ああ降ってきちゃったよもういいべ死んじゃうよこいつ次はあいつだ黒石裕翔あいつは絶対許さねえお援呼べお援行くぞあどうした シンいや腐ったセリフ聞かせんじゃねえそんなん叶うまでやんなかったやつの言うことだビビっただけじゃねえ忘れろ忘れりゃいいどんだけ命をかけてやってもダメなもんはダメなんだ何もかも 全部終わっちまうんだあいつもすぐそれに気づくなのにどうしてやれよ俺は歌いてえから歌うお前はどうなんだお前は一生止まってろどうしてこんなに悔しいんだ <laughs> 黙ねえな黒石 生きんなよ群れなきゃ喧嘩もできねえくせにバカお前相手に怠慢払うなんて考えてねえよカチャいんだカチャそういやこいつ最近 D4 プロダクション入ったって噂だぜ <laughs> マジで似合わねえアイドルってガラかよバカガラじゃねえのは分かってるけどバカっていうのは人の本気を笑うやつだてめえのことだよ バーカ<タッ>ムカつくんだてめ。え。二度と歌えないようにしてやんよ。お前、もう終わりだ。止まってんのはな。お前と一緒に、お前と一緒に、もう一度やってみる。よし。

急に使うもんだああこんなふうに組もうなんて言ってねえぞうるせえお前くすぶってるふりして全然目が諦めてねえんだよ警護だ風間敬護黒石優太だやるかああやる いいよいよ当日を迎えました D4 プロダクション主催のバトルライブ会場は早くもルーキークラスのアイドル目当てに多くのファンでにぎわっていますえっ新ユニット黒いシュートが相方見つけて出ることになったらしいマジでどうしよう誰が出てこようと関係ない足りめえだ今日はトラフィックシグナルが勝つそんで今以上に勢いに乗って そのままドリフェスでも勝つ始まるねバトルライブええドリフェスでの優勝に最も近いのはどのユニットでしょうね勢いに乗るトラフィックシグナルかそれともビンフォプロダクションファンの皆様ルーキークラスのアイドルたちによる一大イベント バトルライブへようこそ明日を担うアイドルたちがそのパフォーマンスを競い合い勝者を決めますでは早速始めましょう一組目は今人気急上昇中トラフィックシグナルですなあ アイドルって何だと思う<あ>俺は考えて俺なりの答えが出た自分がアイドルとしてステージでどうあるべきか何があっても驚くなようんさあいよいよ最後のユニットです バトルライブ直前に結成された新ユニットが緊急参戦です来た黒石優斗お手並み拝見と行くかその名も黒船だ襲来だ黒船に乗りに来いご機嫌いかがかなプリンセス プリンセスの五条船僕はとても嬉しいよおいあなたの前に立たせてもらうからには僕は何だってするよ敬語そうあなたのためなら即位するいくぜステージの始まりだ君はミアモールドリカタイム いいじゃねえか気に入ったキャッチオルエールあなたのエールでこの身を包もう 「ジャー」「アメに濡れたがい中一人う」「たたずんだミラージュ」「自分だけの安いカラーに」

アイドルしてるじゃない黒石優斗もええ最高を超えるのは彼らかもしれませんドリフェスシステム相当ロックだなあとお前のそのよくわかんねえキャラも <laughs> アイドルってすげえのかもな新しい俺が見えたかもしんねえ <laughs> 動き出した気がする止まっていた時間が。 今年のバトルライブも残すは優勝ユニットの発表のみ熱いパフォーマンスを見せてきたルーキークラスのアイドルたちファンからのエールを最も集めたのはどのユニットか結果発表ですあっと UME クリスタル脱落です 次々と候補が絞られていく中残っているのはトラフィックシグナルと黒船だ俺は絶対負けねえ誰が相手だろうと勝つのは俺だ途絶えるかと思われた黒船へのエールここに来て勢いを増した

あっちの方が可能性が高いってことだよね<っ>おい<ん>次は絶対負けないからなドルフェスで勝つのは俺たちだおいお前誰だっけ、うん、ケイゴ戻ってきたのか、うん